はい、どうもトルトです。前回まで6マイクで3の方やってたんですけど、今回からね、もうなんか今日が3月の24なんですけど、ロックマンエグゼのアドバンスコレクションが4月の14日、あとね3週間後に迫ってるんですよね。なんでロックマンエグゼの方残り4、5、6を今からね、すいません、今から実況しても間に合わないし、どうせアドバンスコレクション出てももう一回やるんで、ストーリーは飛ばしてダイジェスト形式でね、皆さんにお届けできればなと思っております。まあ、これをきっかけにそのこれからアドバンスコレクション買ってみようっていう方も、ちょっとなんか懐かしいなって思ってくれる方も、ぜひぜひちょっと見ていただければなと思います。すいません、拙い言葉で。とりあえず始めます。詳しいストーリーとかね、もう一回っていうか、買わないけどちょっとストーリー追いたいなって人は、あどこで待ってくれ。あどこで出たら、もう一回、一から全部やるから。まあ、この辺はね、それでスキップしながら。俺もね、4、ほとんど内容覚えてないんですよね。どんな内容だったっけなーって思いながら、ほぼ、宇宙にロックマンがみたいな話だね、今。とりあえずガンガンスキップしていく。これは多分科学賞ってことだよね。科学賞こんなんだったっけ。なんかモニターに冥王星、で冥王星になんかいて宇宙が破滅するってやつ。ほうがあれだったよね。これとりあえず拾うか。はい、ペットをゲットしました。あ、そしたら、あ、ロックマン顔が全然違う。メール見てみるか。はい。なるほどね、ウイルスバスティングやってますかみたいな。ちょっとチップホルダー見させて。キャノン、よし。あ、そう、バルカンだ、バルカン。うわ、懐かしい。これもなんかね、あ、どこれだと対戦ができるようになってるらしいんで。あれ今、多分、ボックスっていうか、ライブラリにあったやつが、シークレットチップなんだ。イベントとか限定でゲットできる。これ多分シークレットチップなんだろうね。これはね、あれです。アドバンスコレクションの方でも多分ね、確かね、ゲットできるはずなんで、チェックですね。こっちはアドバンスコレクション、やるときに、ちょっとついでに、これも見てみたいなと思います。バイバイ。あ、IH になってる。ガスから IH になってる。最初、チュートリアルが、やっぱこれでメドールバスティングなんだ。あれだね。ワイドソードが関係なくさ、いきなり編成組めるんだね。はい。あ、チップが元に戻ってる。チップが元に戻ってる。あ、ここら辺はいつも通りなんで飛ばします。あ、一応ここだけ見てみよっか。このコロウィンドウ、さっきやったんだけど、一応軽くなんかフルシンクロについて、あ、なんかダメージ受けると表情変わるんだね。はい、はい、あ、これがフルシンクロ。かわしながらって、まあカウンターだよね。うん、
そうだよね。あ、相手麻痺になるんだ。あ、なるほどね。一定光った時に攻撃を当てるんだ。はい、あ、今、あ、ギリいけたね。はいはいはい。ということでね、なんか、プログラムを直すために、リカバリキップをどうも、あ、買いに行かないといけないんで、アキャラエリア3に向かうことになりました。全然場所覚えてない。とりあえず行ってみます。こいつか？プログラムくんの修理パーツって、ああああ。水台を。あ、ちょうどよかった。500円、安いね。ありがとう。はい。さあ、戻ってきました。これでじゃあ、パパに渡せばいいんだね。どうもなんか治ったらしいです。やっぱネット君の隣に。あ、で、電気街。懐かしい電気街。パソコンのパーツ。あ、リスの電脳。ネット今6年生か。パパなんか、ああ、時間潰しておけって言われた。パパ、戻ってきたね。あ、B 長押しでスキップできるの知らなかった。早送りか？あ、でけえ電気屋さんがあるんだ。 50% 引きって書いてあるね。あの冷蔵庫っぽいやつ、すげえ見づらいと思うけど、多分 50% 引きって書いてある。よくあのドット絵で書けたな。お、メールとやりていいんじゃん、お前。あれ、お前違うじゃん。あ、そっか、4あれだ。みんな大好きジャンゴ。ジャンゴ、なんか後で、え、これイヤホン、あ、イヤホン使うんだな。あとでインターネットしようって言われました。あ、アメロッパ、え、4ってアメロッパ行くんだっけ。んー、なんか人だかりができてんね。どうもなんかね、明日そのネットバトルの大会があるらしくって、そのために、デカオたちが今、秋原町の、どっかにいるらしいんで、探してなんか、ネットバトルを練習するらしいです。まあ、今の俺は、最強無敵なんで。どうした？わお。わお。エネルギーを完全に。これあれかな？巻き戦かな？勝てねえやつだよね、これ。女性ナビが好きなんだ。変態さんだね。ロールちゃんデザートなんだって。名前は美味しそうだよね。ロールケーキみたいで。じゃあとりあえずこっちに行ったらしいんで、俺らも行ってみますか。お、これあれじゃん、電波塔の電脳。どうもなんか電波塔、さっきのあの電気街のところだね。あっち行かないといけないっぽい。危なっ。なるほどね。工事用ルート、こっちから行けるってことか。耳がどうした、うんぬん。
やべ、超快電波じゃん。なんか唐突に快電波に当てられました。急いで逃げなさいって言われました。ってことなんで、早速やっていきましょうか。挑戦します。まあ、説明読んでなかったけど、よし！あ！え、普通にノーマルナビと戦えるんだが。普通にノーマルナビと戦えるんだが、大丈夫かこれ。どうなってんだ？あ、終わっちゃった。終わっちゃった。シークレットチップの猛威、当てちゃった。はい。イヤホンゲットしました。持っててください、だって。なるほどね。ということで、やってまいりました。行ってみましょうか。楽勝だぜ。ってことなんで。6番も平気なのかな？そっか。なんかどうもこのね、ソナーを使うと、なんか、コウモリが見えるらしいんですよね。今見えないコウモリが見えるようになるらしくて、そのコウモリを全部捕まえたら、この先に行けるようです。ちょっとやってみるね。どこにいるんだろう。ああ。たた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 たいねえな。早い、めっちゃ早い、めっちゃ早い、めっちゃ早い。オッケーオッケーオッケー。これで全部捕まえました。プログラム君が、電脳バットを。助けてじゃねえよ、お前がやるんだよ。お前がやるんだよ。お前も戦え。やべ。聞いてんじゃん。なんかロックマンが危ないらしいですけど、どうすりゃいいんだろう。多分これで音量下げるんだろうな。できた？シェードマン、仕事が雑。フォーあれだよね、ダークチップを使いなさいだもんね。いいね、楽しいね。なるほど。ガッツパンチブルースでいくか。来いよ。ここでガッツパンチを当てる。あ、これ攻撃できないやつか。やっぱこれ負け試合じゃねえか。エンザン、もうさっきからお前のチップバンバン使ってたわ。確保できんの？あ、でも俺の方が強いよ。俺の方が強いよ。え、攻撃当てれたの？あ、なんか落ちてった。あ、ダークチップを使うのです。お、ヒグレさん、こんにちは。これは、このチップ処分しなさい。ダークチップ。昔ダークチップ集めやったな。自我が崩壊し、破滅が待っている。ダークチップは絶対に使わないでください。ということで本日はもう寝ます。はい、どうもね、なんか惑星、今地球が惑星衝突の危機にあるらしくって、で、それを解決するためにドクターリーガルっていう人と一緒にね、
防衛するための準備をしてるらしいです。多分そんな内容だったと思います。で、今日はあれですね、待ちに待った、電算バトルトーナメント。あ、待って、おじいちゃんの写真あるじゃん。待って、おじいちゃんの写真あるじゃん。うわ、感動した。まあいいや。ということで、トーナメント戦があるらしいんで早速行ってみましょう。というわけでやってまいりました。多分こいつだよね。はい、ネームタウンエリア3、タウンエリア3のなんか灰色のナビ、あ、これ違った、ホームページだった。とりあえずタウンエリア3に向かいます。迷子になってました。タウンエリア3の場所が全然わからなくなってた。このなんか灰色のナビに話しかければいいらしいんで探していきます。こいつかな。はい、名前ババアでいいや。はい、それじゃあネームエントリーが完了できたんで、予選です。どうもなんか予選はこのなんか科学賞っぽい風貌のやつらから依頼が出されるんで、それをね、答えクリアしていかないといけないらしいです。とりあえずこの金髪のやつから行ってみましょうか。うわ、なんか聞いたことある、メットール村。メットール村っていうところに行ってこいってことだったんですけど、メットール村に詳しいナビが秋葉原町エリアにいるらしいんで、とりあえず秋葉原エリアに向かっていきます。こいつっぽいな、ちげえか。あ、やっぱこいつだ。クラシキナビだったね。メットール村、インターネットにない電子機器の電脳に集まっている。タウンエリア、どれ、どうもなんかタウンエリアに行きなさいって言われました。はい、タウンエリア行ってきます。こいつだね、メットール村。電気圧高いところが嫌いらしい。電気圧プラス高いところね。はい、わかりました。欲しくないでしょう。あ、いけた。あ、いた。何してんの、密漁者。お宝がある。ああ、優しい、研究データくれるんだ。デリート。確かもう言ってることはなんかこいつが正論っぽく見えるよね。とばっちりだよそれは。なんか、あ、ヒールナビ戦えるんだ。悪ナビ、ヒールナビいいね。楽しい。いや、こうやっぱこういうのがあれの楽しいよね。あ、ブルースなかった。やらかしたー。なるほどなるほど。ああ、かわいそう。ということで、研究データ渡しました。次のやつですね。結構時間かかるな。小金七不死。あ、なんか見たことあんな。小金七不死ってのを捕まえに行かないといけないんですけど、その小金七不死の特徴が、オスは昼に活発に動いてて木とかに擬態してるらしくて、メスはね、とても臆病で、メスはとても臆病で、なんか人の家に侵入してたりすることもあるらしい。多分とても貴重なものらしいです。ってなると秋原町しかないよね。木が多い、自然の多い秋原町行きましょうか。まあ、枝に一本ひときわ輝く枝がある。家にいると言ったらここで大体とばっちりに会うのはメールじゃない、ヤイトちゃんだね。ヤイトちゃん知らない。あそこ。ということで無事依頼達成してきました。はい、試させてもらう。なぞなぞ、木の上に立ってるのを横で見てるのは誰？木の上に立ってるのを横で見ている。ああ、なるほどね。親だ、親。漢字だ。なるほど。あ、ウエスバスティングをすればいいだけですね。じゃあ、こいつの依頼も簡単だな。
よ。はい、終わりました。ということで予選が終了しました。ということでなんかね、デンサンシティってところに行くことになりました。はい、それじゃあ行ってみましょう。ということでね、なんか選手用の入り口があるんで、ここら辺から入って行けって言われました。はい、中に狩りの者がいるんで話しかけてください。はい、ということで選手用の入り口に入ってきました。うわ、なんかこんだけ荷物あるとさ、いつ盗みが行われてもおかしくないよね。それじゃあ話しかけてみますか。はい、どうもなんか組み合わせがあるんで対戦相手見てくださいってことです。これでなんかテキトバトルです。相手が決まったらしいですね。ヒールナビ、あれ、ファイヤーマン、あれ、ヒノケンのファイヤーマンじゃね。え、ちょっと右のやつわかんねえな。右のやつわかんねえけど、多分ガッツマンが死ぬからヒールナビでやったら次ファイヤーマンと戦うってことなんだろうね。対戦相手のパートナーさん、対戦相手がどうもなんか来たらしいです。あのヒールナビの使い手の人ですね。ガンテツくんっていうらしいです。うわ、やべえぞ、当たり屋だ。よく見るやつじゃん。ガードあの将来有望な野球選手でしょ、どうせプロ野球に入るって。1億銭上、ガンテツくん、この位置だとネットに完全にネットにぶつかってない。いい子じゃん。あ、いた。なんてつくん。どうもなんかね、暴力反対のネットくんが、じゃあネットバトルだったらいいんじゃねっていうね、ロックマンに暴力を肩代わりさせるっていう最低の発言をしましたんで、とりあえずタウンエリアさんの方に向かいます。おーおーおー、あー、先にやってたんだ。ちょっと遅かったね、ごめんね。どっちが悪か分かんねえかって。奥の黒やつなんか強そうだね。ちょっと待ったー。ということで、なんかだいぶガタが来てるらしいんで、代わりにロックマンが暴行します。ということで、早速、なんか横から抜けれたりしねえのかな。じゃあ、早速やっていきます。はい、というわけでラスト。え？めんどくさ。あー、ロックマン瞬間移動したね。はい、じゃあラストです。トラック、あ、もしかして戻ってきたんだこいつ。ガンテツくんのヒールナビだよね。はい、というわけでなんか無事終わりました。というわけでトーナメント戦やっていきます。早いなお前。ごめんな、ちょっとなんか遅れた感じになって。はい、それじゃあ俺とガンテツくんのバトルです。秒で終わるでしょ。
回あれだね、カスタムとかないんだね。おお、すげえ、なんか演出あるんだ、かっこいい。やることといえば、いやー、サンダーボールあってからのメテオレイン決めたいけど、まあ、そういうわけにもいかねえな。ワン、ツー、スリー、フォー、そこ。あー、ダメだった。うおー、それ使ってくるんだ。まあ、それ卑怯だろ。メタルギアの、よっしゃい。何？エリアスティール。終わりよ。おお、はい。落ちた。ごめんね。チートばっかして。どうもなんか大会1回戦が終わって、トーナメント。デカを勝ったんだ。デカを勝ったんだ。不戦勝は卑怯だぞ。おー、懐かしい、地層起きてんだ。なんかどうもね、地層くんが反抗期らしくてどっか行っちゃったんで、地層くんをね探しに行くことになると思います。どうもデカオくんが戻ってきました。ちさおくんがいなくなったらしいです。誘拐かな。ちさお、助かった。通った誘拐。ヒント、はい、俺以外は受けちゃダメです。こんな挑戦状だな。あれ、こっち、あ、いた、青いバンダナ少年。こんなものを預かってメモ。緑のナビ、タウンエリア3。見てほら、車と同じ速さで走れるネット、そして車を追い抜くネット。あ、いた、こいつだね。データ。ヒントデータは、なんかメールが来ました。タッチ決定、今公園の D。で、パノミクロ。電波塔電脳にいた。右から3番目、こいつだね。違う、お前じゃない。じゃあこんにちは。はい、あ、またウイルス、あ、でしょうね。やっぱ犯人こいつだよ。はい、できました。ウイルスデータ、またオート電話が来ました。プレゼント喜んでもらえましたかって。どうもなんか次の手がかりは、インターネットに散らばってるナビたちが、数字のデータを持ってるらしくて、そのなんか数字のデータをすべて集めて電波塔の前に来なさいってことだったんで、めんどくさいけどまた行きます。はい、じゃあこいつがラストですね。はい、どうもなんか最後の難関、最後の試練はここにウイルスをなんか仕込んだらしいんで、このウイルスを倒せばクリアらしいです。はい、
ってくれたブルース君、やっぱ君は強い味方だ。楽ができるの最高。クソ生意気なガキが。急げば試合に間に合うかもしれないとのことだったんで、それじゃあ早速ね、試合の方進めていこうと思います。貴様帰れ帰れ。ジャイアンの服の色と同じやつ。あの顔うぜえ、腹立つ。デカオの髪型なんなんだろうね、あのちょんまげっぽいやつ。まるでウルトラマンセブンみたいな、あのブーメランみたいなやつ投げれんのかな。はい、ということでガッツマン VS ガッツマンです。まあそんな難しい相手もないんで普通にやってみよっか。うわー、揃ってね、今日に限って全然揃ってね。メテオレインが一番有効打になるかな、正面切っていけば。メタルギアストリッチを置いて、あ、決まったね。決まっちゃった。 BGM は相変わらず神だよ。ほら、おーおー、お前普通に打ってくるんかい。普通に打ってくるんかい。びっくりだわ。終了です。誘拐された嘘、あ、なに、ネットを危険させるためにあれ全部ちさおがちくんだろ。お前賢いな。え、あれ、電脳空間に配ったり、ウイルス仕込んだりしたの？え、ちさお前、裏ボスか？ちさお、俺たちは全てちさおの手のひらの上で踊らされていたのか？なにこれ？あ、ガッツオール！そんなんあったな、そういえば。ソウルユニゾン。ここ一枚生贄に。なるほどね。パネルアウト系を選んで、ユニゾンすればいい。かっこいい。なるほどね。無属性と地形破壊のチップの攻撃がプラスだ、強っ。 B ボタン、お、楽しそう。ちょっとやっていいか。お、なんかグランドスタイルみたい、かっこいい。お、強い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 。ため打ちで、待って、ため打ちでガッツパンチね。はい、わかりました。あれ、なんで、あ、できたできた。ということで決勝、あ、タップマンだ、タップマン、コマのおじちゃんだ、思い出した、タップマンだ。でっけえコマだな。わ、すげえ。俺も確かに子供の頃ちょっと遊んでたな。電動つまんない。こいつ人を平気で傷つけられる最低な人間だ、コウスケ。コウスケ。
俺は好きですよ、じいちゃん。俺、コマ好きですよ。ベイブレード好きなんですよ。おやばい、ぶっ壊れる、ぶっ壊れる。匠健介。サージボム、強い。はい、ということで、無事終了しました。まあ、放置していいな。ゴミを放置していくな。なんかいろいろ集めに行くって言ったから多分電気街なんだろうね。悪いのは電気街。結構プログラミングの技術はあるんだろうね。もう忘れるの早いな。でもあのおじいさんの機嫌を直すために、老人会っていうね、なんか、会があるらしいんで、それが今ちょうど秋原町の公園に来てるらしいんで、なんか、直接会ってお話してみようっていうことでした。多分あの頑固じじいって文句やれるんだろうな。お前らか？そっちから話しかけてないよ。このじいさんたちの余興に付き合わされることになりました。で、どうもなんかタウンエリアにこのおじいさんたちのナビがいるんで、そいつらをね、ぶっ壊す。ことができたら、あの匠さんとね、匠健介さんと仲良くしてくれるってことなんで、早速タウンエリアの方に行ってみようと思います。多分こいつだろうな。問題です。ああ、石、はい、石のデータ1。こんな感じで探していくっぽいですね。わかりました。行ってきまーす。なんか罰ゲームは肩叩きをやることになるらしいです。超連打肩叩きです。あ、クイズに答えられなくても、肩叩きをすれば、なんか、秘伝のデータがいただけるらしいです。なんかいる。ボードパーツ。最強？会長がなんか秋原町にいるらしくて、またちょっと戻らないといけないことになりました。はい、会長。あー、なんか会長が唐突にウイルスを送り込んできた。こいつどんだけ俺のこと嫌いなんだよ。どうもなんか、会長とあの天助が話つけたらしくて、広場の前でなんか話し合いするらしいです。おお、なんかめお前ら兄弟かよ。というわけでね、なんか知らねえけど、なんか、なんかいい感じになったんで、試合会場に向かいます。行ってみましょう。あ、まあ誰も来てねえじゃん。決勝戦誰も来ずに終わり。ああ、間に合ったんだ。決勝戦ぐらいちゃんとね。
あ、次は土星も馬星もないね。ということでね、対戦相手はおじいちゃんでしたというところで試合が始まります。新生タップマン、年齢差50が60か。タップマンね、タップマンね、どの攻撃してくるかちょっと気になるね。エアホッケー、まずパネルシュート、いいんじゃない。タップマンがどう動くか分かんない。うわ、分かんない。あー、ミスったミスったミスった。とりあえず、はい、そうだよね、直線運動しかできないのかな。っていうわけでもなさそうだな。カウンター使ってみよっか。どんな感じだ。多分これも直進運動なんだろう。なるほど。全然わからん。うん。ちょっとやっぱ難しいかも。あ、これこの時多分効かねえんだろうな。あ、効いた、普通に効いたわ。やべ、よっ、あー、ミスった。あ、効かねえんだ。攻撃と効かねえ攻撃があるんだ。なるほどね、面白いね。多分まあ、はい、楽しかったよ。どうもなんかね、雨降って地固まると言いますか、まあ孫ともね、兄弟ともなんか和解できたようなんで、まあ同じこと言ってる。また喧嘩してる。やっぱ人はそう簡単には変わらないってことだね。とりあえず1週間後です。あとダークチップ中ね、ダークチップじゃねえや、ダークチップのことね、捕まりそう。エンザに話した瞬間に捕まりそう。ロールどうした。もう、あ、ロールじゃねえ、メールか。めんどくせえ女だもんなこいつ。タウンエリアで面白いことやってるということで、タウンエリアに行きましょうってことか。渡したいものどうせ P コードだろ。お前、やはりちょっとデカオはもうくれたのにさ、お前だけくれるの遅えんだよ。じゃあ、ちょっと今回は一旦これにて終了します。まあ、また早いうちに上げれるように努力します。最後までご視聴ありがとうございました。また次回お楽しみください。それでは。